お元気ですか、ボクジェミです。今回は BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2024の開封動画後編の9パック開けていきたいと思います。それではね、早速開封していきたいと思います。ではね、後編の1パック目でございます。金村翔真投手でございます。中島拓也内野手でございます。山崎幸也投手のカードでございます。伊藤大海投手のキラでございます。新庄剛志監督でございます。斉藤幸也投手でございます。これはザバラ投手でございます。2袋目でございます。有園直樹内野手でございます。これはレイエス、外野手でございます。カードでございます。万波中正外野手のキラでございます。野村祐希内野手のカードでございます。北山浩希投手でございます。黒木裕太投手でございます。これはオリックスからね、交換トレードで加入してきました。松本剛外野手でございます。3袋目でございます。堀瑞貴投手でございます。清宮幸太郎、内野手の、こちらカードでございます。松本剛、外野手でございます。星野日の出外野手でございます。伏見トライ捕手でございます。アリエル・マルチネス捕手でございます。辰光太投手でございます。4袋目でございます。福島蓮投手でございます。山崎達也投手でございます。アリエル・マルチネス捕手のカードでございます。川野隆成投手でございます。キラでございます。若林昭弘内野手のカードでございます。川野隆成投手でございます。清宮幸太郎内野手でございます。5袋目でございます。上川畑大吾内野手でございます。松浦圭斗投手でございます。池田貴秀投手でございます。キラでございます。アリエル・マルチネス捕手のカードでございます。細川良平内野手でございます。清水雄志捕手でございます。宮西直樹投手でございます。6袋目でございます。田中正義投手のカードでございます。で、宮崎和樹外野手のカードなんですが、ちょっと細工しております。こちらが50種類でございます。はい、続けていきたいと思います。磯畑亮太外野手のキラでございます。川野隆成投手でございます。加藤豪介内野手でございます。
矢沢浩太投手兼外野手でございます。浅間大輝外野手でございます。7袋目でございます。安西かなと投手でございます。星野ひどで外野手でございます。玉井大将投手の平でございます。若林秋広内野手のカードでございます。水谷隼外野手でございます。バーヘーゲン投手でございます。帰ってまいりました。万波修正外野手でございます。8袋目でございます。黒柳京介投手でございます。でこちらですね、矢沢浩太投手兼外野手のこれエスペランザカードでございます。これ50シリーズでございます。アリエル・マルチネス捕手でございます。古川雄大捕手でございます。パトリック・マーフィー投手でございます。池田隆秀投手でございます。清宮幸太郎内野手のカードでございます。最後9袋目でございます。新藤優也捕手でございます。田中正義投手でございます。田宮優也捕手の平でございます。細野晴希投手のカードでございます。池田隆秀投手でございます。坂口宇多内野手でございます。最後は古川雄大捕手でございます。はい、以上で BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2024の開封動画後編の9パック終わりたいと思います。最近ですね、ちょっとね直筆サインカードがね、出てないのがね、ちょっとね皆様申し訳ございません。はい、で次回はですね2024のプロ野球チップス開封動画第1弾の第11回目でございます。それでね一旦は終わりにしまして、次はですね大相撲カードと、可能であればエポックの、このプロ野球カードを上げていきたいなと思っていますのでよろしくお願いいたします。また、僕の、サブチャンネルでございます、僕の料理チャンネルでは、夕飯動画毎週水曜日に行われています試食動画および、気まぐれでやっておりますチョコボールチャレンジをやっておりますのでよかったら見に来てください。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。